川区の人、地域、世代をつなぐ区民による魅力発信ウェブマガジンつなごう品川。今回ご紹介するのは、シリコンバレーに負けないスタートアップの集積地として五反田の魅力を広げている五反田バレーの中村岳人さんと鈴木典子さんです。もともとその五反田のエリアにオフィスを構えていた各企業の広報担当の人たちが広報の勉強会で集まった時に、もうちょっと一大ムーブメントにしていけば、この五反田エリアの企業とか会社さんってもっと盛り上がっていってメリットを得られるんじゃないのかというような話をしていて、そこがきっかけで2018年の7月にじゃあ、法人化してしまおうと。で、より活動を強化していこうということでもともと立ち上がってますと。設立をした時は6社の企業で五反田バレー立ち上げようっていう話をしてたんですけれども、いろんなメディアにも取り上げていただいたりして、それがきっかけで企業さんどんどん増えていって、積極的に活動に関わっていただいている企業さんでいうと今、だいたい40から50社ぐらい、ゆるーく五反田バレーの活動に関係を持っていただいている企業さんとかも合わせるともう90とか100ぐらいの企業さんに今関わっていただいています。IT 化をこれからしていきたいって言ってるような商店街さんと IT ツールをいっぱい持っている五反田バレーが何か協力してできないかっていうところで、中延商店街の IT 化をお手伝いすると。うまく使えそうな IT ツールだったりとか、こうすればもっと IT 化できるんじゃないのかっていうところを相談しながら一緒にIT 化を進めていくというような活動をさせてもらってます。この考えに至ったのが、やはりスタートアップが多いので、すごくリソースが少ないっていう中で、どれだけスピードアップして成長していけるかっていうところが一つ課題でもありましたので、こういった活動を始めました。自分たちのノウハウを他の会社様とも共有をして、で共に成長していこうっていう雰囲気っていうのが五反田にあるのがとてもいいところなのかなと思います。地域と連携しているイベントでは、ドリームジョブツアーっていうのがあります。2018年の12月から毎年開催されてるんですけども、生徒さんたちにいろんな会社があっていろんな生き方があるんだよっていうのをレクチャーしましょうっていうイベントがありまして、毎回数十社参加させていただいています。五反田もそもそも仕事をしやすかったり、ランチが美味しいとかっていういろんな魅力もありつつ、そこから一駅二駅で行けるこの戸越とか中延とか武蔵野とか、このエリアもめちゃくちゃ住みやすいと。生活する上でも一番いい街、もう日本で多分一番いい街なんじゃないかなと思ってます。すごく気さくな感じで、おしゃれしたい時はおしゃれして出かけれるし、行きたい時はもうスニーカーで歩いてても全然違和感ないみたいなところがすごく気に入ってますね。五反田エリアだからこそ活用できる仕組みだったりとか、五反田エリアだからこそできる取り組みみたいなものをもっと増やしていくのが重要かなと思ってるんですよね。企業と地域と密接して盛り上げていこうって話は結構いろんなとこであると思うんですけど、なかなかうまくできてないっていうこともよく聞くこともあって、で五反田バレーはやっぱ品川区さんが密に入ってきてくださって、スタートアップベンチャーを盛り上げていきたいっていうところと、地域もちゃんとつないで一緒に作っていこうっていうふうにしてくださってるところが強みなのかなというふうに思ってます。五反田エリアにオフィス構えるとコスパもある程度いいんだけれども、品川区と連携して、例えば地元の会社さんと提携して新しいサービスの取り組みができるとか、それがきっかけで事業成長のチャンスが巡ってくるとか、そういう機会がどんどん提供できるようなコミュニティが五反田バレーになってくると、もっと盛り上がっていくんじゃないのかなというのは思いますね。五反田を歩く2人からは、地域行政とつながりながら新しい価値を生み出す熱意にあふれていました。次の品川区民は中延商店街の浅海さんと井郷田さんです。よろしくお願いします。